どうも皆さんこんにちは、こんばんは、ゆうころです。これ実話です。これガチです。これも先に言っときます。これガチです。ガチっす。これ今日は、9月11日に僕が破産する件について話していこうと思います。まあ、ちょっとあんまりね、僕課金額をこうやって生々しく発表すること多分ないと思うんですよ。だいたい僕月にパズドラに30万ぐらい、まあ多くて使ってて、まあ少なくても20万は絶対使ってるんですよ、パズドラにね。まあ確定で。まあ今のパズドラってそういうゲームなんで、20万、30万絶対使っててね。まあソシャゲ実況者の中でもね、相当課金してる方だと思うんですけど、実は7月19日から8月18日に、モンストっていうゲームにも手を出したんですね。でもモンストがめちゃくちゃおもろくて、めちゃめちゃおもろい課金しよう、めちゃめちゃおもろい課金しようってなった結果ですね。1ヶ月のご請求金額が122万8198円。これガチです。これもうなんか焦ってコンタクトレンズも落ちたわ。やばくね、マジで。ガチでやばくね。でだから、一旦なかったことにしようかなって、この金額は。カードって捨てたら払わなくていいんだっけ。あ、ダメか、犯罪か、捕まるか。9月11日っていうのがあさってなんだけど、これってさ、122万8000円がさ、口座になかったらどうなるんだろう、これ。あ、だから止まるのか。あ、だから捕まるのか。犯罪か。なんかさ、クレジットカードってさ、すごいさ、パッと見の言葉で聞くとさ、クレジットしてくれるカードみたいな感じで、無限にお金が湧き出てくる魔法のカードみたいな感じだけどさ、実際中身借金だよな、普通に。これただ122万円借金してると変わんねえじゃん、だってこれ。マジでさ、震える。こうやって自分の課金額見直したら震えるよね。ちょ、本当にさ、俺破産しそうなんだけど、そうよくね、例えばさ、俺がさ10万円使って破産しそうみたいなさ、言う時あるじゃん。あれは正直半分ネタではあるのよ。めちゃくちゃ痛いけど、10万円じゃ破産はしないからまだネタなのよ。30万課金した時1回ね、破産しそうって言ったと思うんだけど、あれは破産しそうだったの、ガチなのね。で、120万の場合は破産しそうじゃなくてするんだよね、9月11日で。しかもみんな最近の俺の YouTube の再生回数見てくれれば分かると思うけど、ガチで破産するのね。なのでちょっと、マジでみんなに一生の、本当に一生のお願いがあって、全然俺のアンチの人とかはもう無視してくれていいし、あんま好きじゃない人もいると思うんだけど、本当お願いだから、ちょっと9月11日ぐらいまで動画に多めに高評価を押しといて、で何が何でもみんなの高評価でいい動画だと YouTube の AI を勘違いさせてくれ、ガチだな。え、でも本当にこれやばいぞ、マジで。え、本当にどうすればいいのこれ。しかも俺ガチでパズドラとモンストなんだけど、あんま明細とかは見せれないけどさ、本当に本当にやばいから動画にしてます。だからさ、俺もさ、あんまこういうお金の話を動画にするのあんま好きじゃないから、あんましないんだけど、これは本当にやばいの。なので多分僕はね、もう死ぬのかなと思います。ちょっとここからはね、視聴者の解決方法を見ていこうと思います。まずこちら、不正請求と言い張る。一応刑務所で YouTube の動画を撮ることになるのでやめておきます。1万倍課金してる。動画もっと上げて稼ごう。いや、これ以上もう上げる動画ないんだけど。1万円。いいね。1万円以上スパチャしてくれた人しかフレンドになりません。うん、普通に。普通にね。いや、俺もそう思ってた。それだよね、やっぱり。今、枠がね、40人。ああ、いや、既存の、360人全員消すから、400人まで。400人まで OK で。これで登録者30万人減りそうだ。しませんからね。これ本当にしませんからね。こういう冗談をたまに本気で心配してくれる人いるんだけど、絶対にやらないんで安心してくださいね。1万円スパチャした人とフレンになるんじゃなくて、キャラいっぱい持ってる人とフレンになりたいです。3年前1ヶ月以内に100万円課金使いたけど、なんとか這い上がれた。這い上がれたって表現クソおもろいな。這い上がったんだ、地獄から。ゆうころさんならまだ使えると思います。ちょ、これもちろんね、お金の話ってね、絶対しないですけど、一つだけ言えるのは、何度も言います。10万円ぐらいなら意外と破産はしません。痛いだけで耐えます。30万でガチできついです。破産します。120万は破産。30万でしそうな破産。120はガチ。ね、無理だよ。ちなみに言っとくけど、
YouTube の収益ってすごい分かりやすい話、だいたい今120万で払えない、あの余裕で払えない以下の金額なので、分かる？で僕今 YouTube で2人人雇、まあ、雇ってるっていうか、まあ、協力してもらってて、あの無理なんですよね普通に。だこういう世間を知らねえバカはゆうころさんは経費で売り上げあるから大丈夫みたいな、お前120万の稼ぎ方教えてくれよ。じゃあ、まあ、俺が使ったのか、あ俺が使ったのか、あ俺が使ったんだ、これについて動画を上げて無理やりバズらせる、バズらしてくれマジ頼む、みんな拡散希望本当に終わった、ソシャゲに120万使った男として拡散してくれ、ガチで。でもソシャゲに120万使ったっていう動画をさ上げるにしてもさ、内容が薄いよな、やべえな。でもガチだからこれがネタだったらいいんだけどな、ガチなんだよな。リボ払い、なんだリボ払いって。配信して登録者が1人ずつ100円スパチャしてくれれば3000万、100円お願いします。でもその100円、確かにな、消費者金融はでもガチじゃん普通に。レイクとかアコムとか、お前らガチなやつやめろ、ガチじゃん。違うよ、お前らの、だからお前らから高評価押してもらって、もうお前らから高評、お前らからの高評価で払う、払わない、海外に逃げる、絶対に使う。知り合い120人1人ずつ1万円借りる、知り合い120人いるやつお金に困んねえだろ。マジでモンストが痛すぎるんだよな本当に。パズザラ、あのね、パズザラのオーブとモンストの激重心祭、超重心祭ほぼコンプと、あとルシファーガチャがあった、ルシファーね引きたかったりしたから、そうルシファー、激重、超重、あとパズザラのオーブ、この4つがマジで先般すぎる。お下げによく120万も使えるよね、わら、自業自得俺ソシャゲ YouTuber だから、しかもモンストなんてやらなければこんなことにならなかったんでは、はあ、恐怖ですねこれっていうね話でした。ソシャゲのガチャの課金額には年齢関係なく制限をつけるべき、臭いな、なんかそういうのはありそうだよな。なんや小じきか、そういう時はリプラにペイペイあるんやで、ほんまの小じきやえ待って、俺の年収、収入は、俺の年収いくら、1400 え、じゃあ普通に俺家買います。じゃあ、え、じゃあもう普通にあのパズドラとモンストに課金すんのやめて、 YouTube やめて、俺家買ってもう暮らします、普通に暮らす。じゃあそんなあるんだったら、俺時給1900円あるんだったらもう普通にあれだよ、もう俺家買うよ、まあ、っていうね、まあ、冗談置いといてね、はい、そんな感じでした。まあなので皆さんに一個言いたいことはただ一つだけ、あのソシャゲに課金するとお金なくなるんでやめた方がいいですよマジで。120万なくなる前にね判断してください。はい、ということで今日はゆうころの1ヶ月の課金額が100万円超えた件について話す動画でした。ありがとうございました。